真っ黒焦げになるよすぐ。そっか。おきびの時ならいいかもね。うん、置き火はいいよ。うん。これの置き火はいい感じの焼き芋できるよ。なんかお母さんも豪快やし子供も豪快やな豪快ですね。また豪快な遊びしてますね、しゅうくん。豪快に飲んでください。あ、いや。いいっすね。なんかさ、あんまり飲みたくないじゃん、冬ってか寒いと。うん。暑いじゃん、これ。暑いし喉乾くよね。俺も持ってきた。ほーって顔。そういうコースがあるんでね。うん。一周コースが。そういう意味でやっぱ危ないことしないようね。ん。焦げとう？ちょっと焦げすぎ？あ、ちょうどいい。ちょうどいい。あ、うまそう。うわ、美味しそう。あ、今日さ、なんか新聞紙濡らして巻いとうけん焦げにくい。新聞紙をさ、ホイルとの間に挟んどんよ。うん、だけん焦げにくいかも。うんうん。よし。あ表面からやってみますよ。あ。ライバル。ライバルが来た。え？真剣度が足らんね。中途半端なあ、コッコにやられるよ。あ、コッコの方がうまく取るって。ほら、行くよ。はい。ほら、ママの投げ方がうまい。あんまり上げなかった。コッコに投げたらコッコがうまく取るかもよ。コッコ行くよ。なんでお前？俺はあいつ落としたんだなって。どっちがどれか。さっきのなんか眠そうな顔が可愛いんだよね。ほら今も可愛い。今はなんか虎視眈々と狙っとう顔ある。いや、こんな体勢取らんやろ、こしたんちゃんと狙って。やば